とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日も、マイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日もね、デイリークエストをやっていきたいと思います。ちょっと前回ので、味を占めちゃったね。このスパイダーアーマーと、闘志の締め具、黄金。この二つで、もう生存率が半端じゃないのよ。めちゃくちゃ強い。締め具が、吸血がついてるのよね。黄金スキルで。で、輝きで回復する。で、スパイダーアーマーで、HP を 6% 吸収。これがね、めちゃくちゃ合うの。ただ、この黄金のね、締め具が、黄金スキルの吸血がレベル3だったらいいのと、エンチャントの爆発が衝撃波だったら最高だったんだけどな。でもまあこれでも全然満足する武器なのでいいでしょう。今日のデイリーは結構いい感じのやつがあります。これ、レベル3なんだけども、プレイヤーは衝撃波のエンチャント装備してます。で、遠隔モブがゾンビに変わるのよ。これはね、まあ、速度が 50% アップしても全然いけるんじゃないかなと思います。それでは早速、行ってみましょう。ここは確かボスはいないもんね。ボスなしだよね。ゾンビだらけなら全然いける。で、今回は、アーティファクトを、これ、アップドラフトの章。お、危ない。これで来てます。エレメントのカバンを最初使ってたけども、あれはね、結構運が絡んでくるんだよね。なんで、アップドラフトの方が確実かなと思って、来てるんだけども、ちょっと微妙っぽいな。これエレメントに変えようか。なんか若干微妙だぞ。死ぬ。危ねえ、お前。なんか用意してる時に来ないでくれ。ちょっと変えてから行きます。エレメントのカバンの250があった。これで行こう。結構攻撃力あるね。思った以上に。攻撃力は半端じゃない。ただのゾンビだからって、ちょっと舐めてたのよね。ちょっと舐めてたけども、意外と、強いのかもしんない。でもまあ、他のね、遠距離系が出てくれるよりも、まあ、マシでしょう。遠距離がゾンビに変わるなんて、それ、別にデバフでもなんでもないよね。全然良くなったっていう感じだと思うけど。にしてもやっぱ強いな。あ、違う。今のは、帯電がついてたからだ。帯電ついてたから、結構減ったんだな。あ、普通にこう、地道に進んでいけば、全く問題なくいけてるよ。余裕。ここは余裕だわ。嘘、スケルトン出てきたやん。あ、強制戦闘のところでは、遠距離系が出る可能性があるのね。しかも防護ってめちゃくちゃ硬い。あ、でも全然大したことねえわ。いった。むちゃくちゃいて。ちょっと待て。おい。ここでちょっと衝撃波が邪魔になりだしたか。衝撃波なければ、クリーパーがそのまま寄ってきてくれて倒せるんだけど、あれで足止めすると逆にダメージ与えられなくなって爆発するな。あ、これはちょっとまずい。でも多分いけるでしょう。進もう。エンチャントクリーパーきつい。うわい！エンチャントのクリーパーはきつい。嘘やろ。よし。きつ、絶対死ぬやん、あんなの。あんなの絶対死にますよ。でもまだまだ、あとちょっと死んでいいから、なんとか頑張っていこう。うわ、最後の最後にめっちゃくちゃ嫌なやつ出てきた。もう、ほんと勘弁してくれ。あ、ここからちょっと削っていけば。いや、味方回復がついてんのか。
ちょっと無理か。あ、いや、若干削っていけてる。このまま倒しきれ。よし。もう何もこの味方回復ってもうえぐすぎるやろお前。 OKOK、 動かないうちにこう倒してしまおう。じゃないとこいつ無理。むっちゃくちゃ強い。おお、まあ、一匹はなんとかね倒したけども死んじゃったもんね。これ無理。よし、倒せ、倒しきれ。あー、来た来た来た、やばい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 、よっしゃ、いけ、オッケー、オッケー、よっしゃ、ここまで来れた。ここまで来たよ。こっちがクリーパーの顔だったね。オッケー、いけるか、いけるかな。ちょっとあいつは刺激しないようにしよう。おい、来た。絶対きつい、絶対きつい。場所取り重要ね。どうだ、上、いや、もう OK なんてことないやつの時は全然いいんだ。いやー、しゃしゃ、 OKOKOK。 雲も出るんか、ここちょっと鬱陶しいな。よし、勝てえな、やっぱり。おっしゃ、いやいや、ここ、うわー、いやー、デイリーレベル3、ちょっときつかったわ。いけると思ったんだけどな、いけると思ったんだけど、衝撃波が逆にデバフになることってあるんだね。あれで足止めしちゃうから、クリーパーが倒せなくなるっていう、そういうことか。なかなか辛かった。うん。でもまあ、またね、別のやつ挑戦していくんで、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。